はーい。はい、栄町南踏切です。に来ました。奥日本が西鉄と手前日本が鹿児島本線。だそうです。私鉄と JR の。そしてここに踏切があって、そっち側が人用の踏切があって、ちょっと鉄橋になってて、そして向こう側にもまたすぐ、人用ですかね、踏切があります。ダブル？どっち？なりっぱなしじゃない？
どっちから？こっち？こう？長くない？うん。